ギゴイコはいません。さあ皆さん、瞬き禁止でご注目。いきますよ。お客様、スマの木やとかにすると大変なことになるんですよ。怖いですよ。でもご安心ください。今細いダメなんだよ。お前って一体それを言ってらっしゃい。慌てず騒がず落ち着いて優雅な形で上品にいきますよ。一個一個旅の皆さん、まばたきしてご注目。小林通訳。つるっと入る。小林通訳。ギゴイコは小林製薬の糸ようじ、本当にスルッと入ります。